鈴鹿サウンドオブエンジン2016にご来場くださいました。ありがとうございます。おかげさまでですね、昨日まで、ウェットコンディションになりました。その今コースはですね、ドライコンディションに変わり、今日もたくさんの朝からですね、素晴らしいサウンドと、そして走りを、懐かしい車から、本当に最近に、迫るですね、車までいろいろと見せてくれています。さあ、ここからですね、サウンドオブエンジン、今回ですね、かなり推したいコンテンツ、皆さんにお届けしたいと思います。まず、その、説明の前にですね、このサウンドオブエンジンというのはどういう思いで皆様に、進めて始めてですね、そして今進めつつあるかということを少し説明させていただきたいと思います。今年で2回目の開催となりますこの鈴鹿サウンドオブエンジンなんですが、2012年にここ鈴鹿サーキットは50周年を迎えました。日本のモータースポーツの歴史を振り返るアニバーサリーイベントをですね、その50周年で開催をしたんですが、この1年を通じましてね、伝説的なレーサーやマシンとの再会をたくさんの、本当にたくさんの皆さんにですね、楽しみいただくことができました。そんな鈴鹿サーキットなんですが、モータースポーツの歴史的価値、これを改めて認識をするとともに、貴重な車両をですね、絶やすことなく維持をして、そして後世にも伝えていただける、伝え続けていくために、日本のモータースポーツの歴史というものにスポットライトを当てまして、新たなヒストリックイベントとして、スタートの声を上げたイベントでございます。で、今回が2回目となりますね。国内、国外、そして時代の新旧を問わず、かつてのそのまさにですね、乗られていた選手の皆さん、そして貴重な車両をですね、鈴鹿サーキットに招聘いたしまして、世界のモータースポーツの歴史を伝えて、そして体感できるイベントを今後も継続、そして発展を目指してまいりますので、どうぞこれからのサウンドエンジンの皆さん、ご期待いただきたいというふうに思います。さて、前置きが長くなりましたけれども、これからのコンテンツなんですが、WGP、世界のグランプリですね、二輪のロードレース選手権、ここで日本が頂点に立ちました、WGP250、90年代と題しまして進めてまいりたいと思います。かつては日本のライダー、そして日本のメーカーがですね、その WGP250 では頂点を極めていたという時代が90年代でございました。そんな黄金期を彩った250のマシンが今、着々とですね、コース上に準備がされてきていると思います。ではまずはじめにトークショーを行い、そしてその後トークショーのライダーたちにその実際にマシンを動かしてもらって、そして当時の、その時のですね、2ストローク250のエンジン音、そして、そのですね、走りを見ていただきたいと思います。さあ、それではですね、ゲストの皆さんお招きしたいと思います。まずはワールドグランプリ、そして鈴鹿8体で大活躍、鈴鹿8体ではモーターショー獲得7回という記録を持ちます伊藤真一さんです。どうぞお願いしてお迎えください。ようこそ来てくださいました。昨日はあいにくね、雨のコンディションでしたから、本当にですね、ライディングスーツで登場していただけなかったんですが、今日はライディングスーツで登場です。さあ、続いてはですね、若手から2008年から鈴鹿8体で参戦いたしまして、優勝回数は歴代3位の3回を誇ります。新記録達成にこれからも期待がかかります高橋拓実選手登場です。まさに今モーターをね代表する若手のライダーでございます高橋拓実選手、よろしくお願いします。続いては2005年から世界選手権の 250cc クラスに参戦をいたしまして、2009年からは MotoGP クラスにも参戦、現在は全日本選手権でも活躍中です高橋優希選手です。森脇からのライディングスーツで登場です高橋優希選手、よろしくお願いします。今、本当に森脇の新しいプロジェクトに、関わって高橋優希選手、力を振るっていらっしゃいます。さあ、続きまして2003年から2007年までは MotoGP で活躍、その豪快なライディングスタイルからですね、世界中にファンも多いです。そしてですね、現在はアジアで、後輩たち、若いライダーたちを育てる先生役をしております玉田誠選手です。玉山の玉田誠選手、登場しております。よろしくお願いします。さあ、ということで、昨日と打って変わりましてね、もう走る気も満々の皆さんでございます。じゃあ、どうぞよろしくお願いします。短い時間でございますが、トークの方から、まずはですね、聞かせていただきたいと思います。さあ、早速なんですけれども、伊藤さん、昨日は残念ながら走れませんでしたけれども、今日はこれ結構風もいい感じで追い風ですし、乾いた風で、そうですね、楽しみにしてました、今日は。はい、そうですか。伊藤さんは、昨日も聞いた
なんですけれども、500cc とかのイメージが多いんですけど、250っていうのは、経験としてはどれぐらい、どういう感じなんですか？プロになるまでは87年代だと250でしたし、あとは一度90年に、インジェクションモデルの NSR をスローで走らせて、レース出たことあります。ああ、そうですか。ね、昨日なんかいや、俺あんまり知らないからみたいな感じでしたけど、インジェクションモデルっていうと、やっぱりそれまでキャブレターっていうそのものであって、当然開発っていう部分ではいろいろご苦労もあったんですか、やっぱりそうすると。そうです、その90年ですから、自分が500でインジェクションやったのは93年からですので、でその年のロスバンドホンダでちょうどGP に行った時なんですけども、当時チームメイトの岡田忠之が今日の93年型の NSR で、チームメイトと一緒にいましたので、よくそのセッティングやら何やら、2人で話し合ったりしてましたので。そうなんですね。今回ですね、伊藤慎選手に乗っていただきますが、93年のロスバンズカラーの NSR250 ということで、思い出にね、されてる方も、思い出をやっぱりたくさん持ってらっしゃる方も多いと思いますけども、やっぱりこの WGP では、やっぱりこのロスバンズのカラーというのは、いまだにファンの皆さんはやっぱりよく覚えてますし、象徴的な、なんかこう、ホンダのファクトリーのモノマシンのカラーリングという感じがしますよね。そうですね、最初そのロスマンと1位になった時に、ブルガリアかなんかに行ったんですけども、そこで発表会がありまして、かなり緊張しましたね。そうですか。当時篠塚健次郎さんも一緒で、すごい発表会でびっくりしました。篠健さんっていうことはあれですか、パリ高かなんかの発表会も一緒にやったんですかね。ラリーの方ですね。そうなんですか。一緒でした。今回懐かしいマシンがいっぱい出てくるとですね、結構当時昔はタバコマネーで潤ってたんだなっていうのがよく分かってしまう感じもしますけどね、お隣の高橋拓実選手がそのタバコマネーつながりじゃないですけども、今回はマーロのカラーリングのマックス・ディアッチがライディングしたというその NSR250 なんですけど、高橋拓実選手にとってマックス・ディアッチって憧れの選手だったりします？それともあんまり知らないっていう感じですか？いや、すごい選手っていうのは知ってるんですけど、実際現役っていうのを、現役時代の走りっていうのはあまり知らなくて。そうですか。そんなこと言ってます。ということは僕のあれも知らないということです。そういうことですよね。同世代で走ってたんですよ、多分。ヒグメさんね。僕は日本 GP で勝ったのは見てました。じゃあいいですか。でも、あまりその250のビアッチっていうのは当然もう、だから90、今回乗っていただくのが7年ですから、高見選手は何年生まれ？89年です。じゃあもう、あれだ、まだ8歳ぐらい。そうですね、7歳、8歳ぐらい。もうその時はポケバイ乗ってた？その頃はミニバイク、ダートトラックやってました。ダートトラックからだもんね。そうか。じゃあちょっとやっぱりロードレースのマックスビアッチっていうのはあまりイメージとしてはもうちょっと後ぐらいからしかちょっとわからないです。でも相当マックスビアッチの、NSR もあれですよ、結構スイングアップ肩持ちだったんで、なんか特徴的ないろいろとマシンの、当時あれ伊藤さんのやつもあれですよね、93年のやつは肩持ち。そうですね。で、今度、こちらの世代が見ないとこは普通のスイングアップになってますから、やっぱりちょっと世代が変わるのかなっていう、最後の感じですから、結構 PT らしいですよ。もう完全にでも、自分もほら、250で結構全日本選手権でタイトルを取って、その上のクラスで足がかりをしたっていうのがありますから、やっぱり250っていうのは自分の中では大切にしている、あれじゃないですか、カテゴリーじゃないですか。そうですね。すごい自分の中でもいい経験になったと思いますし、その経験が今も少しは生きてるんじゃないかなと思います。そうですか。さあ、そして高橋拓実選手が乗っていただきますのは、今回、宇川徹さんが、バレンティーノ・ロッシュと当時ね、チャンピオンマラソンを演じたという99年の NSR ということなんですが、ごめんなさい、高橋優輝選手ね、優輝選手乗っていただくのが、これもまたね、結構、チャンピオンマラソンを繰り広げたということで。そうですね、1999年にまずランキング2位ですね、バレンティーノ・ロース選手が他社でチャンピオンを獲得したとして、僕もその頃は本当に GP は憧れの存在だったので、テレビでカナリングはよく見てましたね。シェルアドバンスのカナリングがね。そうですね。当時
時はそうすると日本グランプリなんかも見に来たりとかしてたんですか？そうですね、何回かは来てましたね。そうですか。今回はこの NSR に乗るっていうね、もちろん多分自分のキャリアの中では、RS とかキャリアをね、たくさん乗られてると思うので、このファクトリーマシンに乗れるっていうのはどんな感じですか、今の気持ちとしては。本当に自分自身が一番楽しみにしてるんじゃないかなっていうぐらいね、でも見る機会ですらあまりないのに、ましてや乗れるっていう、でその2ストロークのパワーバンドの入った時の加速感とか、そういうのをちょっと久しぶりに感じたいなとは思ってます。そうなんですね。ぜひ楽しんでいただきたいと思いますし、そして最後にね、カナダのお子さんが流れるのが、2001年のテレフォニカモビスターのカラーリング、これが加藤大二郎選手が11勝、年間圧倒的な強さで勝ちまくりですよね。いわゆる NSR の完成形みたいな感じですね。ですね、最終モデルになるのかな、とにかくすごいバイクですよね。速く乗りたくてちゃんとしゃべってください。お願いしますよ。加藤大二郎選手と250で一緒に走ってたっていう時代もちょっとだけあるじゃないですか。ありますね、こうだけ時代、全日本で、負けた思い出しかなくて、非常にいつも背中を見ながら頑張ってました。確かにバイクはすごいんだけれども、やっぱりその大二郎選手とNSR のコンビがあってのやっぱりその11勝というところだから。もちろんですね、同じバイク乗ってても速く走れない人は実際いたわけですし、だから加藤大二郎っていうライダーの偉大さはもう痛いほど分かってる。そういったちょっとね、皆さんには少し思い出もですね、振り返っていただきながら、この2001年のですね、テレフォニカモビスターの NSR250 ですけれども、たまたま元選手のライディングでご覧いただきたいと思います。伊藤さんからすると、そのファクトリーマシンのね、開発の現場っていうのもよく知ってるじゃないですか。そうですね。実際こういうその、WGT、250だったら、例えば海外のメーカーだったらアプリリアとかすごく強いメーカーもあったりとかして、その現場の技術者の皆さんの空気感っていうのはどんな感じなんですか？やっぱりそれ500も同じだと思いますけど。いや、ワークスですからね、勝つことしかないですから、もうそれに向けて、もうそれが全部除外して、ライダーはワンオフで音と作ってますので、ワンオフ、もうライダーに最適化された。そうですね。じゃあ一つ一つをやっぱりそのフレームだったりもそうだし、もちろんタイヤもそうでしょうけど、そのエンジンの特性、そういったものをやっぱりライダーに合わせて、各自好みに合わせてますよね。ただ先ほどコレクションホールの方に聞きましたけど、ちょうどさっきそのスイングアームの片持ちか片持ちじゃないかってエンジンの仕様もちょっと違うらしいんですね。1軸か2軸かっていうそのエンジンの、仕様によってちょっと違うという話がですね、田村さんどうしたんですか？そうですね、違うんでしょうね、もちろん。その辺を聞かれると全く答えられないです。なんかね、聞いた話では、やっぱりレスポンスとかも、やっぱりそのよりピーキー、相当ピーキーだったそうですね、250の最初の NSR の初期型っていうか、最初の頃は。そうですよね、普通のピストンリードバルブなので。だから80年代の NSR の市販車とかって、とんでもないなんかもう、暴力的な加速っていうか、すごかったじゃないですか。みたいな。自分が乗ったRSは1000回転ぐらいしかまだまだなかったですよ、一番上。1000回転ぐらいしか使えないぐらい、もう本当にピンキーな、もうキンキンでしたね。キンキンでした。もうすごいな。当時、岡田忠之と一緒に、ジュニアクラスですからね、ファイナルで3勝してました。そんなに違うんですか？なんか聞いてるとすごい世界ですね。多分すぐハイサイドしちゃうようなバイクだったんだと思います。そうですよね。実際昔のライダーはみんなすぐハイサイドしましたよね、見てると。そうですね。宙に舞ってましたけど。だから後の世代の、この今大ちゃんのやつとか、大二郎選手のものとか、それから古川さんの方は、だいぶそのライダーのなんかマイルドにパワーが出るような特性にエンジンの方を変えていった世代だっていう話もね、コレクションホールの方がしてくれましたけど、そのあたりのちょっと違いも音で分かるかどうか分かりませんけれども、ちょっと後で感想も聞かせていただきたいと思います。ライダーの皆さん、ちょっと感想を言えるようなライディングで、お願いします。ということで、じゃあ、皆さん
んで準備をしていただきたいと思います。どうぞ拍手でお送りください。よろしくお願いします。さあ、ということでね、これから、先ほどクラシックバイクが走っていましたので、2ストロークの音はね、聞こえていたと思いますけれども、今、MotoGP を見始めたという皆さんにとりましては、4ストロークの音ばっかりのグランプリになりましたけれども、当時はですね、最高峰のプレミアクラスと呼ばれていたのは WGP500cc、500cc の排気量を持つ2ストローク、そして WGP250、今の WGP プレミアクラスは、その MotoGP という言い方をしますが、この WGP の250クラスが、Moto2 になりますよね。この当時は250という排気量で2ストローク、そして、今の Moto3 と呼ばれています軽量級、それがですね、その当時は WGP125 という 125cc の2ストロークの排気量のエンジンが積まれているというところで、3クラスでですね、ホンダはいろいろなですね、技術をふんだんに注ぎ込みまして、このバイクの開発というのをしていたんですね。さあ、まもなくですね、1台2台がスタートしてまいります。エンジンに火が入りますので、本当に軽やかな、軽量の本当に美しいですね、軽く吹き上がる、そんな2ストロークのサウンドが聞こえると思います。そして、風向きによっては、オイル、この2ストロークのエンジンがですね、混合ガスで、走りますので、オイルも一緒に燃焼するんですね。そうすると、そのオイルの、一緒に焼けた匂いというか、甘い香りというか、そういったものも皆さんのですね、嗅覚に、ちょっと刺激を与えるようなことになるかもわかりません。今現在の4ストロークではですね、こういった香りというのはもう、嗅ぐこともなくなりましたけれども、この2ストローク時代のですね、古き良き、そういったサウンドと、そして今回は匂いという部分も皆さんには味わっていただけるんじゃないかなというふうに思います。さあ、今回スタートいたしますマシンなんですが、93年、岡田忠之さんが実際に乗られました18号車ロスマントカラーの NSR250、そして高橋拓実さんが1号車マックス・ビアッチがタイトルを取りました、そのですね NSR250、そして江川徹さんが乗りましたシェルアドバンスのカラーリングゼッケン4番高橋優希選手が乗られます NSR250、そして最後にテレフォニカモビスターが74番加藤大二郎選手のマシン玉野誠さんです。さあ行きましょう。さあ、この鈴鹿サーキットでは80年代から90年代そして2000年代の初頭まで、ワールドグランプリ世界、選手権のロードレースが行われていた、実際にですねここで戦いの舞台となっていたコースになります。さあ、そこにまた WGP250 その NSR のサウンドが帰ってきました。微妙に音が違うんで、やっぱりね。細かいところまでね、見ますとね、本当にチャンバーの出る、チャンバーの大きさももちろんですけども、その、取り回し方とかね、あと出口の配置とか、
そういったのも本当にその4台それぞれ違いますし、でエンジンの方もさっきも言いましたように、その世代によって、エンジンですね、エンジンか二軸かというところもその制御した方がいや、皆さんはどういう感想をお持ちでしょうか。当時90馬力以上で、ね、発揮したと言われますこの、250の水連通算V 型に1というこの NSR なんですけれども、93年の NSR ロスマンと当時、鈴鹿サーキットでこのグランプリをご覧になってた皆さんにとりましては、久しぶりのこのホンダ NSR250 で、グランプリのマシンにまた触れることができて、あの瞬間がですね、蘇ってくるという方も大勢いらっしゃるんじゃないでしょうか。当時は本当に海外のメーカーもライバル勢が非常に強かった、そんな中でですね、この、ホンダ、そして、ヤマハ、トミリア、こういうですね、戦いが、250を沸かせてくれたわけです。さあ、高い拍手でお迎えください。昨日、話す時間がたっぷりあったものですから、ライダーの皆さんにもいろいろ伺いましたけども、125と500との違う、その250ならではの難しさが、そしてパワーが上がってきて、しかも軽いこのマシンをですね、きっちりレコードラインに乗せて、走らせるのが難しいというところ、そしてそのレコードラインに乗せて、いろいろと皆さんしてください。ございましたけれども、本当に一台一台の、たっぷりとストレート、全開で走っていただきました皆さんには、そのサウンドを聞かせていただきました。改めましてご紹介しましょう。93年のロスマンズ NSR250 を来年いたしました伊藤真一さんです。大きな拍手を。どうでしたか、伊藤さん。すごい気持ちいいですね。最高でした。伝わってきますよ、やっぱり。こんな楽しかったですよね。改めてなんかこの、レーサーマシン、やっぱり意のままに操るっていうか、こう250のこのマシンの楽しさというのを感じましたか。いや、そうですね。軽いですし、パワーもありますし、いや、これはね、93年ですからね。はい、素晴らしいですね。もう今から20年以上も前の。はい、前500年の時も感動しましたね。ああ、そうですか。嬉しいな。でもやっぱり上の方のやっぱり下のこう太い音ではなくて、やっぱりちょっと上の方がややソフトにこうね通過している音が聞こえてきて、やっぱりそのねエンジンの特性っていうのはやっぱり世代が変わると違うんだなって十分に聞かせていただきました。そうですね。一番回転重量の人としては出るかなって感じでした。あ、そうですか。ありがとうございました。伊藤真一さんでした。どうぞお願いします。さあ、そして高橋拓実選手です。拓実選手、振り返りました。いや、久々にツーストなので、そうですよね。すごい楽しかったです。なんかまたちょっと自分の250時代を思い出しましたね。そうですね。やっぱり
最近ずっとポストばっかりだったので、久々にツーストの感覚を思い出してすごい良かったです。あやっぱりね、最初フォースト乗った時は、このツーストを長くやってると戸惑いとかがあったんじゃないですか。そうですね、最初はすごい走りを変えるのにすごい時間がかかったんですけど、そうですね、ツーストのなんだ良かった部分っていうのも、久々にまた体感できて、本当に楽しかったです。そうでしかない。本当に楽しそうだね。はい、ということで、マックス・ディアッチのですね、こちら2001年のモデルがですね、97年のモデル、ライディングしてくれました高橋匠選手、大きな拍手よろしくお願いします。本当に楽しかったみたいです。ありがとうございます。さあ、結城選手、こちらのルカさんの話、結構パワーありましたね。すごいですね。加速見てても結構力強くて。S とかちょっと見えないコーナーとかで結構こうギリギリまで行ってみたんですけど、やっぱパワーバンドに入った時のパワー感がこんなにあったっけっていうぐらい、そうですかね。ちょっと転倒許可をもらって、転倒してもいい許可をもらって、もうちょっと攻めたくなる。なるほど、ついやっぱり攻めたくなるよね。攻めたくなりますね。こうライダーの闘争心をこう火をつけてくれるみたいな感じがありますね。そうですかね。でも本当に素晴らしいコンディションにしてくれましたのでね、コレクションの方に皆さん本当にありがとうございます。ありがとうございました。はい、高橋由紀さんでした。どうもありがとうございました。さあ、そして玉野誠さんです。どうでした？いや、もうめちゃくちゃ楽しいです。めちゃくちゃ楽しい。もっと乗りたいぐらいですよね。もっと乗りたい。ちょっと本気でもう一回これでレースしたいという気持ちにさせますね。そう。だからもうこんな機会を作ってくれて本当に感謝です。やっぱこういうのに乗りたくて、これがレーサーになったんだみたいな感じ。はい、あります。やっぱり、やっぱりレーサー部につけるバイクなんだ。はい、すごく楽しかったです。でもこれで大二郎選手がね、やっぱり素晴らしい活躍を見せてくれた、そして、一番の親友の玉野さんとしては、やっぱりいい思い出になりましたね。もちろんです。はい、また何回もチャンスが乗ってください。ありがとうございます。はい、玉野さんでした。どうぞ大きな拍手お願いします。さあ、そして改めましてね、ここでご紹介させていただきたいのは、このように素晴らしいコンディションで、今でも動態保存をしてくださっています。ホンダコレクションボードの皆さんにもどうぞ、お温かい大きな拍手をお願いします。今日も素晴らしいマシンありがとうございました。これからもどうぞ、こういったマシン、大切にですね、大切にまた走らせてください。よろしくお願いします。ということで、以上をもちまして、WGP250、日本がですね、その世界に向かって頂点を極めていた、そんなこの250のですね、ライディングしてくださいました。4名の皆さん、もう一度お願いしてお送りください。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、以上をもちまして、このコンテンツ終了ということになりますけれども、皆さんにですね、この2ストローク250の素晴らしさをお伝えできたでしょうか。さあ、続いて国際練習コースでは、この後ですね、パガーニプレゼンテーション、こちらをお送りしたいと思います。引き続き、シャール・ビル、鈴鹿サウンドベンジ、2016、どうぞお楽しみください。